もうここね、もうちょっと短い方がいい距離が。もう抜けない。抜けないですかね。うん。抜けないかな。いやね。待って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 。そして非常にこうじゃんね。非常にこうじゃんね。あと2回ぐらいかな。もしかしたら。まだちょっと濃いかな。非常にこうじゃんだね。ここだよ。ねえねしてごらん。もう一回洗浄した方がいいかな、色を。息が。他にあるかな。いけるね。メモリ見える方がいいにしなくていい。もうちょっと抜けるかも。いやもう今止まったもん。じゃあ残りちょっとそれだけ入れて。少し大変かな。いい子だよ。いいじゃん。いい子ね。いい子だよ。
随分綺麗だったね。今は抜いたおしっこの中の膀胱を今洗浄してます。3回から4回洗浄していくと、最初黄色い色をしていた汚れがだんだん透明になっていきます。もう一回いけそうね。待って待って。もうちょっとだよ。なんか抵抗があるね。よし、いいよ。もう抜けません。じゃあ真珠を抜いて、一回抜けるかな。もう抜けない。多分残ってると思うけどね。みーちゃんちょっとごめん。もう抜けません。